はい、どうも、てらんです。本日の食材なんですけど、もうこちらに見えてます通り、バカでかいソデイカですね。で、もう一匹すごく大きくなる赤イカやったかな、通称バカイカとかも言ったりするんですけど、それとはまた別のソデイカっていう種類ですね。これ何キロあるんだろうね。持ってみた感じ、10キロクラスのブリを持った時と同じぐらい重たい。本日はこちらを使いまして、どうやって調理しようかめっちゃ迷ったんですけど、巨大イカリングを作っていこうと思います。で、ゲソはゲソ天にしようかな。で、ちなみに今回お刺身でもいけるようなので、せっかくなのでこの耳のところはお刺身にしましょうかね。というわけで今回は3品作っていきます。それでは早速、本日も作っていきましょう。ではこれから早速さばいていくんですけど、さすがにこのサイズは草生えるわ。特大まな板で乗り切らんすもんね。で、今回イカリングなので、普通ね、こうパーってここ開くんですけど、こっちの表面から。でも今回は輪っかにしたいので、今回は肝とか内臓をスコンと抜いていきましょうか。でも何分このサイズのイカの筒抜きしたことないんで、できるんかな。半ば強引に行きましょう。っていうことで早速、さばく。まず、イカのここのところ。ここわかるかな。ここで上と下が繋がっているので、普通ね、こう、ピリッと剥がせるんですけど、さすがにこのサイズは無理なので、接着が強すぎて。なので包丁で切り離しますか。そしたら、うわぁ、硬いな。多分いけた。さあ、両脇の接着を外していきましょうか。これ大変やな。これでもう強引にいけるかな。せーの。あー、硬いな。せーの。しゃあ、抜けた。じゃあせっかくなのでこのイカの内臓を見ていきましょうか。苦手な方はちょっとスキップしてくださいね。では行きましょうか。これが肝でしょ。で、このサイズになるとすごいね。これ全部炭ですもんね。これ割ったらもう大変ばい。んで、こっちに来て多分これが心臓かな。で、胃袋があって、で、確かこれ精巣やけこの子オスかな。で、これがね、これ何なんだろうね。これがあれかな、胃毛脳ってやつかな。ちょっとこれに関して僕あんまよくわかんないんで、もし知ってる方いらっしゃいましたら、ぜひコメントで教えてください。腎臓？よくわからん。で、今回内臓は使わないので、内臓は落としちゃいましょうか。ただ、ここは美味しいので、ここは食べると敷いて、ちょっと内臓を取ってきます。もっと鮮度が良ければね、この肝とかを使って身とあえて塩辛とかも作れるんですけど、ちょっと今回鮮度がね、あんまり良くないので、ちょっと怖いから今回はパス。続いてこっちの胴側なんですけど、まだ骨が入ってるんで、よいしょ。すごいな、でかいな。とりあえずこの子は廃棄して、これ見えるかな。ここの両側についてるのがイカのエラやったかな。こういった余分な内臓を取って、よいしょ。これがイカのエラですね。ここまで来たら一度この中を洗ってきます。うわ、思った。そしたら水気しっかり拭き取って、まずこの耳から外しましょうか。さあ、ここからちょっと皮を剥ぐんですけど、皮があると揚げた時にパンパン弾けて危ないので、ここの下側の縁があると剥ぎづらいので、ここは落としてあげて、せーの。ああ、全然剥けへん。じゃあちょっと指入れながら徐々に剥がしていって、よいしょ。そしたらイカってもう一枚ここに薄皮があるので、これも同様に外してあげて、せーの。よいしょ。そしたらこれでもうすっぱだかになりましたんで、イカリング用に輪っかに切っていきましょうか。いや、このでかさよ。素晴らしいイカリングになりそうですね。
うわ、しくった。うわ、完全にしくった。いや、ですね、この輪っかに切る前に、大きいまんま、一回冷凍したかったんですよ。一回冷凍すると甘さがぐっと増すんで。うわー、しくったな。いや、でも今日冷凍させたいので、ちょっともったいないけど、今回ジップロックに入れて、これ冷凍します。で、明日もう一回調理しましょうかね。ということで、明日へ移動。はい、どうもおはようございます。結局あれから2日ほど経っちゃいましたね。でこっちがソデイカの胴体側なんですけど、まだカッキンに凍ってるので、これを解凍しつつ、ちょっと他の作業をしましょうか。まずはこっちの下層の処理と、あと今回使うタルタルソースの仕込みって感じですね。で、今タルタルソース用のゆで卵を描いてる状態なので、まずはこっちの下層の処理から参ります。ではまずイカの食腕やったかな、触手やったかな。ここの先端と雑菌とかが溜まりやすいので、あんまり食感も良くないので、ここは落として、んで裏面向けて、中心から切り込み入れて、まずソデイカの口というか歯のところ、よいしょ、カラストンビっていう部分ですね。ここもね、塩焼きにすると美味しいですよね。コリコリしてね。そしたらここに2つ見えるバカでかいのが目ん玉ですね。このサイズの目ん玉初めて見たな。これが目ん玉、よいしょ。そしたらまたこの段階だとここら辺が分かりやすいかな。こういう細かい爪みたいなやつが吸盤にグワッとあるんですよね。これで獲物にガシッと噛みつくんですけど、これがあると口の中が痛いので、こういった包丁の背を使ってこうやってしごき取る感じ。そしたらこれで吸盤が綺麗になりましたんで、食べやすい大きさにカットしていくんですけど、もうここまでのサイズになってきたら、ここの軟骨っていうんかな、ここがもうバチバチに硬くてこれ食べれそうにないので、このとこは今回外しましょうか。そしたらこれ食べやすい大きさにカットして、というわけでゲソの下処理が終わりましたので、レッツタルタル。そしたらここにお塩を振って全体になじませて、あとはこのまま15分から30分くらい放置して、玉ねぎの水分を出します。で、こちらのゆで卵なんですけど、この後これを細かくするときに、100均とかにあるこうカチャンってやる卵切りとか、包丁とかでこうみじん切りにする方法とかもあるんですけど、どうせなら洗い物ゼロ、なおかつ早いのがいいですよね。で、僕のおすすめは握りつぶす。いやでもほんとこれね、早くていいですよ。洗い物出ないしで、結構いい感じになるでしょ。そしたらこの玉ねぎの水分をよーく絞って、これを投入。あとはお好みで水気を切ったピクルスのみじん切り、そしてプレーンヨーグルト、そしてマヨネーズ。好みのゆるさに決まったら塩、胡椒でガーリックパウダーでパセリ混ぜ合わせれば、これで完成。よし、完璧。あとは変色線ごとピチッとラップかけて、あとは冷蔵庫で待機。だいぶもうあれですね、解凍も終わりましたね。で、今このまんまもう衣つけて揚げちゃうと、イカから水分が出てきてこう衣がしなっとなっちゃうので、ちょっとここに一手間加えます。このイカの身にお塩を振って全体になじませる。お塩の浸透圧の関係で、この後イカからちょっと水分を出す感じですね。で、この時、これからお話しすることちょっとあやふやですけど、まだ僕勉強途中なので、こういったサラサラの加工塩じゃなくて、こういったミネラル分を含んでいる天然塩を使うと、魚の切り身のタンパク質に作用して、身がしっとりふっくらするらしいです。ではこのまま5分、10分ぐらい置いておきましょうか。で、こっちのイカゲソの方にもお塩を振って、こっちは水を抜くと一緒にこうぬめり取りって感じですね。結構ぬめり取れるでしょう。
したらさっと水で洗って水気をしっかり拭き取れば準備完了。でこれゲソ天にするって言ってたんですけど、なんか天ぷら衣を作るのがめんどくさくなっちゃって、片栗粉を打ってこれ唐揚げにします。続いてこの胴体側ですね。で今10分ほど放置したんですけど、今イカの表面がうっすらと水分が出てきてる状態ですね。なのでこの水分を、しっかりと拭き取って、とりあえずこれで揚げる準備完了。でこの後揚げる前にまず先にこっちのイカ耳のお刺身から作っていきましょうか。まだ皮がついてるので、皮付きでもいいんですけど、こっち側もう剥いちゃいました。皮1枚残す感じで切り込み入れて、あとはここを取っかかりにして引っ張るとペロンと剥ける。で切り方は本当お好みと思うんですけど、これ見えるかな、こういう向きに繊維が入っているので、今回この繊維に沿って切っていこうと思います。繊維に逆らえば柔らかくなるんですけど、やっぱこのコリコリ感がイカ耳の醍醐味だと思うので、今回せっかくなんでこれ1人前のイカの耳お隣さんにあげようかな。せっかくのこんなに大きなソテイカなんで。 OK でこっちのお刺身は食べる時まで冷蔵庫。あとは揚げるだけ。こちらが今回のイカリングの衣になるんですけど、一般的には多分小麦粉、卵、パン粉、ただこの後唐揚げを作るので、そっちにも使い回せるように今回片栗粉にしてます。んでそれぞれの役割なんですけど、このお粉に関しては表面のコーティング、水分とかが出ないように。でこっちの卵が具材とパン粉をつなぎ合わせる役割。ただ今回のイカって表面ツルッツルなので簡単にペロンと剥がれちゃうんですよね。なので今回剥がれないようにこっちのつなぎの卵を強化します。まず卵を溶きほぐして、そしてほぼ同じ量のお水、そしてほぼ同じ量の小麦粉、しっかり混ぜ合わせて、これで完成。この時期やったらカキフライとか、それこそエビフライとか、そういった時にもこれ使うと結構便利かと思います。で今回はサラダ油に香り付けのごま油で、今回こんだけぶっといんで、そうね、160度ぐらいからゆっくりゆっくり揚げていきましょうかね。油を切るときは先端をちょんとつけてしばらく放置して、で最後パッパ。揚げカツは毎回きれいにしながらちょっと油の温度をちょっと下げて、あとはひたすら同じことの繰り返し。ご覧の通り手のひらサイズのイカリングが完成しました。続いてこのイカのゲソの方ですね。で今からこちらに下味をつけて衣をつけて揚げる直前までいきます。そしたらこれ揉み込んで片栗粉をまぶして、あとは余分な粉を落として揚げるだけですね。で周りがカリッとして泡が小さくなってきたものから揚げ終わりですね。これで全ての調理が終わりましたので盛り付けに入りましょうか。
はい、これでソデイカフルコースの出来上がりです。では実食編へゴー。というわけで無事に完成しました、ソデイカリングで、食事中ですとちょっとごめんなさいね。ずっと帽子かぶってたもんで、これ取るとどこぞのドキュンになるんですよね。ちょっとあまりにも柄が悪いもんで、今日帽子でカモフラージュで、さっき作ったタルタルソースもこっちの方に持ってきてる感じですね。しゃ、では食べていきましょうか。いただきます。うま。相変わらず洗い物じゃねえや。やっぱ揚げ物の後のビールは格別やね。うま。で、どれからいこうかなと迷ったんですけど、やっぱ生物からかな。もうこれ安定よね。食感的には谷崎好み。かなり歯応え強いね。今回繊維に従って切ってるんですけど、繊維を断ち切るように多分切りつけたのも十分歯応えのこれやろうなっていうぐらいしっかりとしたコリコリ感があるんですよね。ただ味わいとしては、イカって噛めば噛むほど口のベロの上にこうネトッとした甘いものが残って、でイカの風味が鼻からふんと抜けると思うんですけど、ここ場所が耳開けんですかね。あんまりこうイカの甘さとか旨味を感じないかも。食感はすごいいいけど、やっぱこの耳は冷凍してないけんですかね。じゃあ続いてこっちのイカリング参りましょうか。もうこっちはちょっと冷凍してあるんで、多分もっと甘みが増してるはず。よいしょ。すごい重量感。ではまず何もつけずいきましょうか。おや、火を通すと歯切れがいいですね。で、イカの甘みをちゃんと感じる。やっぱ冷凍するとうまいね、イカってね。そして食べ応えがすごいな。ここまでのサイズになるとすごい食べづらいんですけど、でも味わいとしてはバッチリ。では続いてイカゲソに参りましょうか。うわ、うまそう。今日のメニューの中で一番うまい。やっぱゲソってうまいな。しっかり塩コショウの下味が効いてますもんね。で、ビールとの相性がめっちゃええ。で、この胴体側より全然やっぱね、ゲソの方が味が濃いっすよね。さすがゲソ。今でも十分美味しいんですけど、冷めちゃってるけど、揚げたてはもっと美味しかったんでしょうね。一つぐらいつまみ食いしてかよかったな。じゃあここら辺でタルタルソースつけていきましょうか。今日作ったものの中で一番うめえ。タルタルとの相性めっちゃいいね。タルタルが入ると美味しさ5倍って感じやね。ただどうしてもちょっと食べづらくて、ちょっとあれ持ってこうかな。よいしょ。ものすごい快適。ではここら辺で今回1個だけしかないものを参りましょうか。カラストンビ。いや多分すごいね。こんなサイズのカラストンビ初めて見た。いやすごいね。無限コリコリやね。これはビールやわ。いやー、ですね、やっぱさすがにこんだけ肉厚やと、いくら一度冷凍して柔らかくなったからといっても、やっぱ顎への負担はきますね。どちらかというと顎の筋肉が異常に発達した人間ではいるんですけど、さすがに少しずつ顎がきつくなってきたかな。一度レンチンすればまた変わってくるとは思うんですけどね。もうなんだかんだ揚げ終わってから3時間ぐらい経っているので、ちょっともう冷えちゃってるんですよね。
ちょっと一回レンチンしてきてもいいですか。よいしょよいしょ。多分これで大丈夫なはず。よし、頑張ろう。こんなに分厚くした自分が悪い。ちょっと待って、こっちの身めっちゃ柔らかいんやけど。いや、さっきの何が違うんやろ。あれかな、さっきのやつ揚げすぎとったんかな。どうやらイカの問題じゃなく僕の調理技術の問題でしたね。なんていうか、ここに来てのサラダはやっぱホッとするね。なんかこれまで食べてきたカロリーが全部ゼロになる気がする。っていうところでだいぶイカイングも減ってきましたね。というわけでこれからあれですかね、ラストスパートのお時間ですね。またでもイカリングが完全に冷え切っているので、ちょっと全部温め直していきます。ちょっと待っててくださいね。よいしょ。いやーやばい、レンジで温めながら15分くらい寝てた。で、あんまりこうね、言葉が発したないので、あんまりね、言うべきではないんでしょうけど、まあでも事実だから述べさせてもらうと、今ね、家中がイカ臭い。では、ラストスパートに参りますか。さあ、ラストスパート